こと言ってた気がします。前回ドアなしで行って大惨事になったので、やっぱドアつけていこうかなと思ったんですけど、やっぱね、ドアつけると危ない。雨の日は。これセブンのドアなんですけど、ここがね、アクリルで、ここは水滴がつくと、もうね、全然見えなくなるんですよ。これが屋根ですね。で、この屋根のビニールに水滴つくとね、本当に後ろ見えなくなりますね。で、今日は帰りが夜になるので、そうするともう乱反射して本当に見えなくなるので、やっぱりね、安全のためにドアなし、屋根なしで行きます。はい。で、セブンも雨仕様にしてます。ここにレーシングスーツ、レーシングシューズが入ってて、でトランクは1層、三脚、傘、あとこれは今日のお昼ご飯とか着替えですね。で、ここにもうタオル引いてあります。水たまるんで排水しやすいようにタオル引きました。で、絶対濡らしたくないものをここに入れてます。濡らしたくないカメラ、ゴーグル、ジャンプテーブルなどが入ってます。で、前回はお昼には雨止んだんですけど、今日は一日大雨予報なんでちょっと不安もあるんですが、安全運転で気をつけて行ってきます。辛いん
in my heart.